こんにちは、ウクレレプレイヤーの麻生洋平です。聞くだけでウクレレが上手くなるラジオということでやってるんですけど、今日は雑談会です。雑談をするんですけど、何かって言いますと、最近コウジュンさんというギタープレイヤーの方とお会いしまして、でこのコウジュンさんという方はすごくネットでも有名な、ギター講師としても、プレイヤーとしてもすごく有名な方なんですけれども、代表曲でいうと報道ステーションの、テーマ曲を弾かれてる、すごい上手いギタリストの方なんですけど、この方僕インスタで昔から知ってて、よく僕の投稿にもコメントいただいてて、いつか会いたいなと思ってたんですけれども、光の速さでね売れちゃってね有名になってしまったので、ああなかなかこう会いに行くって言いづらいなと思ってたんですけど、この間インスタにまたコメントいただいたんで、あコウジュさん僕イベントあったらぜひコウジュさんに会いたいんで行きますよって言ったら、明日ありますっていうことだったんで、あじゃあ行きますっていう感じで、ちょっとすごいフットワーク軽く行ったんですけれども、コウジュンラボというイベントで、10人ぐらい生徒さんを集めてグループレッスンやるんですけど、僕もそれに参加してきたんですけど、グループレッスンすごかったですね。10人レベルが全然違うから、その用意のしようもないので、どうやって生徒さんたちを、来てくれた人を楽しませて、しかもちゃんとギターをうまくするのかっていうのを見てたんですけど、なんかすごい引き出しも多くて、トークもすごくて、なんかみんなを持ってくパワー、なんか人間力すごいなと思ったんですけど、そのレッスンも素晴らしかったんですけど、ちょっとその後にお話聞かせてほしいっていう風に、前もって伝えてたんで、ちょっと忙しい方なんで30分ぐらいならいいですよっていう話だったんですけれども、ちょっとその中で音楽の話とか人生の話、あと仕事の話ですね、をこう熱く語っていただいて、ね、すごくこうなんか本気できてる人、最近僕もいろんな著名な方にお会いする機会が多いんですけど、昔から僕が CD 持ってたような、ボーカリストの方だったり、オリンピックの曲を作るような、みんなが知ってるような CM の曲を作ったりする作曲家の方だったり、あとは、なんか新しいシステムを作った経営者の方だったりとか、そういう人に会う機会があって、それも何かっていうと、その僕がやっぱりこうこのままじゃいけないなっていうのをなんかなんとなくちょっと思ってる。もっとレベルアップしたいなと。それは僕はずっとその音楽がレベルアップしていけば人としてもレベルアップしていけると思ってて、それはもう一つ正しい道ではあると思うんですけれども。でもそれだけじゃなくて、その他の分野でも本気で生きてる人っていうのをちょっと見たいなと。見ていきたいし、そういう人たちがどういうふうに生きてるのかなっていうのを、こう一緒にこう感じていきたい、その場にいて、その人がどういうふうに考えてるのかっていうのを見たいっていうのを、思ってて、で去年1年はそれを去年じゃない今年か今年1年はずっとそれをやってきたようなところがあります。でその中で、本当に昔からずっと会いたかったコウジュンさんっていう人に、たまたま時間があって会えることができて、でやっぱ見たの時にやっぱりみんなに共通するのは本当本気で生きてる、その、昔から知り合いだったとはいえ別に会ったことがあるわけでもないし、 お互いがどういうプレーをするっていうのは、見たことある、わけですけど、でもどういう人かはわからないわけですね。で、話していく中でちょっとずつ分かってくるんですけど、そのしっかり話す前に一回セッションも音も出してるんで、イズントシラブリ弾いたんですけど、音楽家なんでなんとなくそこでその人がどういう風なその練習をしてきたのかとか音楽に対する熱意っていうのは分かるわけで、絶対いい人だろうなっていうのももちろん分かるわけなんですけれども、でもそれでもそんなね初めて会いましたっていう人にガッて本気で行く感じ、その本気で話すっていうのってなかなかできないと思うんですよね。常に本気、常にオンみたいな。でもその僕が会って話を聞いてきた人たちに共通するのはそこですかね。なんか本気で話してくれるっていう、そこに嘘偽りがないっていうところがすごい素敵だなと思って、で、そういう風に話して、でも僕もいろんな人に会ってるんですけど、結局有名な人に会ったからといって自分がすごくなるわけじゃないっていうことですね。有名な人に会って、有名じゃなくてもいいんですよ。その街の、中華屋とかですごい本気でやってる人、僕はYouTube で街の中華屋のドキュメンタリーを見たりするの結構好きなんですけど、中華屋じゃなくて料理屋さんとか、結局そこで本気で仕事してる人って同じこと言いますね、スーパー売れてるミュージシャンと
同じ目をしているというか、そういう感じですかね。なんかやっぱり結局そういう人たちに会って、じゃあ自分にどう影響を与えてもらって、パワーもらって、自分がどう楽しく生きていくのかっていうことを考えてるのが、まあちょうど今の僕の時期なんですけど、そのために本当いろんな人を参考にさせてもらいたいので、いろんな人に会いに行ってるっていう感じですかね。あとは単純に一緒に音楽しようよっていうこともあるんですけど、まあでも今回浩二さんに会って本当にいろんなことを考えたし、麻生さんこういうことをなんか考えたことありますとか、こういうふうにやってますみたいな、いろんなアドバイスもらったんで、で帰ってすごい考え、まあ帰り道もすごい考えて、でふと気づいたのが、僕ギター弾くんですよ。これ YouTube ウクレレチャンネルなんですけど、ウクレレとギターどっちが得意って言われたら、僕まだギターの方が全然得意なんですね。ギターでパッとその知らない曲を弾くとかになると、やっぱギターの方が楽ですね。うん、でそう考えると、僕ギターの仕事ってサポートぐらいしか今やってなくて、なんかレッスンとかそういうの全然やってないなと思って、やってないことを思い出して、それで、あ、やばい、ギターちゃんとみんなに、僕ギター弾けるんだよ、ギター教えることもできるんだよっていうのをちゃんと言っていかないといけないなと思って、で、ギターチャンネルをこの度作りました。コメント欄かな、なんかそこら概要欄かコメント欄にリンク貼ってるんで、ぜひそちらもご登録いただけると嬉しいかなと思うんですけど、ギターとウクレレってすごい、なんでしょうね、やっぱり兄弟というか、一番最初僕はギターから始めて、で途中からウクレレになって、で教えるようになったんですけれども、でもウクレレ弾いてる時ももちろんギター弾いてて、やめてるわけじゃなくて、どっちも並行してやってました。まあ、対外的に見える活動はあんまりやってなかったんですけど、サポートとか、レッスンとかはやってましたね。なのでそのウクレレをやることによってギターが上手くなったし、ギターをやることによってウクレレも上手くなったなと自分で思ってます。やっぱり見える世界が、両方とも楽器が違うことによって違う世界が見えるんで、なのでギター難しいからウクレレやりますっていう人とかも結構いるので、まあ、最初はそれでいいと思います。どっちが簡単かって言われたら絶対ウクレレの方が簡単なんで、そのやめないっていうことが一番大事だと思うんで、やめずに楽しく弾けるウクレレをやってもらって、でそれじゃあ私はもっとちょっと高い山に登りたいんだよっていう時に、まあ、ギターに行ったりするのも面白いのかな。どっちかにしなきゃいけないって話ではない。僕のウクレレの生徒さんでもウクレレからギターに行った人もいますし、ギターからウクレレ弾いてる人もいます。どっちもこう総合的に弾きができる、その技術的な面で言うと4本しかウクレレ弦がないので、1、2、3、4弦ですね。でギターっていうのは6本弦があるんですけど、そのギターって結構みんなコードフォームというものに縛られて5弦とか6弦から物事を考えるプレイヤーが多いんですけど、ウクレレを弾いてることによって4弦からとか1弦からその音が見える聞こえるっていう風になる、まあ、ちょっと分かりにくい話かもしれないですけど、視点が変わる感じですね。ウクレレという視点から弦を見ることができるので、なのでギターが見やすくなるってこともありましたし、逆にギターから見たウクレレですね、ギターで覚えたことをウクレレに移すと面白かったりしますし、そうじゃなくて本当にウクレレ特徴的な弾き方、ウクレレの特徴的なストローク方法とかを覚えて、それをギターに持ち込むとみんなにびっくりされる、何その弾き方見たことないみたいな驚きがやっぱりあったりするので、本当相互ですごく、なんでしょうね、メリットのある楽器なのかな、両方やって間違いないかなっていう感じ。もちろんベースとかも興味があったらやるのはいいのかなと思います。で、まあ、ギターチャンネル作って、でそれでなんかギターチャンネルにギターのちょっとしたレッスンあげてこうかなみたいな、1分ぐらいで終わるような簡単なレッスンあげてこうかなっていう時に、高木くん、まあ、僕のバンドでベース弾いてもらってる高木くんにちょっと相談して、あの人20代なんでやっぱり感性が若いので、どういう風にレッスン動画作ろうかっていうか、まあ一回作ったレッスン動画見せに行ったんですよね。高井くんこれどう思うって言ったら、うん、ここ無駄ですね、ここいらない、ここ長いとか、こんな喋りいらないですよみたいな
なことを教えてくれて、やっぱりね、すごいなと、人の視点が入ると全然違うので、やっぱりいろんな人に話聞きに行くのは僕はすごく楽しいし面白いですね。新しい視点もらえるというか、そもそも、まあ、前にも言ったかもしれないですけど、僕はどっちかというと音楽のプレイヤーになりたかったんじゃなくて音楽のインタビュアーになりたかったので、まあ、今みたいにコージュさんに話を聞きに行くとか、今日もこれからギタープレイヤーの話聞きに行くんですけど、まあ、相談にちょっと持ってもらうって感じなんですけど、そういうのがそもそも好きなんですね。人と話して新しい、視点をもらう、感性をもらうっていうのはすごく好きで、一緒に音楽やってももちろんそれはもらえるし、話して長く話してもそれがもらえるので、まあ、本当に今年いっぱいいろんな人に会ったなと。それでやっぱり自分がやってきたことも変わったし、それからこれから先も来年もちょっといろんな人に会っていきたいなっていうふうに思ってますですね。まあ、会うだけで、満足するのもやっぱりちょっともったいないので、今回まあ、コージュさんに会ったことで僕はギターレッスンをしっかりやっていこうということでギターレッスンチャンネル作りましたし、これからまた会う人からまた影響を受けて何かこうアウトプットですね。基本人に会うっていうのはインプットの作業なので、僕にとってはですね、友達とかだったらね、自分がむしろいろんな話をしたりすることも多いとは思うんですけど、どっちかっていうと聞きに行くっていう、人の話を聞きに行くということをやってるのでインプットですね。でそれはもう本当に自分の中にない、もう本当にすごい本、人一人の人生ってね、本で言うと一体何巻の本なんだっていうことなんです。それをすごく本人からいい形で教えてもらえたら本当に楽しいので、いろんな人に次も会っていきたいなと思ってます。それではまた来週もラジオお聞きください。ご視聴ありがとうございました。